お世話になっております、マサルです。今回は HSTS について一緒に勉強していきます。今回学ぶ内容です。まず HSTS とは何か概要をお話しします。その後に HSTS の流れを見ていきましょう。最後に HSTS の問題点についてもお話ししたいと思います。それでは始めていきましょう。これまでの復習になりますが、HTTP を利用した接続は平文で通信されるため、盗聴に弱く利用は推奨されていません。そのため現在ほとんどのウェブサーバーが HTTPS の通信に対応しています。しかしウェブサーバーが HTTPS に対応していても、クライアントが HTTP を指定すれば HTTP の通信が発生してしまいます。もし HTTP の通信が発生すると、その通信を攻撃者は盗聴してしまうかもしれません。そこで HTTP の通信を HTTPS に強制させる仕組みとして、 HSTS、 HTTP ストリクトトランスポートセキュリティという技術があります。 HSTS が設定されているウェブサイトに HTTP を使って接続しようとすると、 HTTPS で接続するようにとウェブブラウザへ通知が返ってきます。通知を受けたウェブブラウザは HTTPS で接続を試みます。この仕組みによってクライアントの接続は HTTPS に強制されることになるので、攻撃者は盗聴することができなくなります。では次に HSTS の流れを見ていきましょう。 HSTS を設定したウェブサイトにクライアントが HTTP で接続要求を送ると、ウェブサイトはレスポンスヘッダーにストリクトトランスポートセキュリティの情報を含めて応答します。この情報には HSTS の有効期限や適用範囲の情報などが含まれています。この応答を受け取ったウェブブラウザは、有効期限の間、対象のウェブサイトに対して HTTPS を利用した通信に強制されることになります。最後に HSTS の問題点についてお話しします。HSTS の問題点は、初回の HTTP の通信を制御することができないことです。HSTS で HTTPS への通信に強制できるのは2回目以降の通信です。この初回の通信はどうしても HTTP の通信が発生してしまいます。さらに HSTS には有効期限があるとお伝えしましたが、有効期限が切れた後の初回の通信も、クライアントが HTTP を利用した場合に同じ理由で HTTP の通信が発生することになります。このように完全に HTTP の通信を HTTPS に強制することができないというのが HSTS の問題点です。なお、初回から HTTPS に強制したい場合は HSTS プリロードというものがあります。HSTS プリロードに登録しておくと、初回のアクセスから HTTPS を使って接続させることができるようになります。現在、Chrome、Firefox など主要なウェブブラウザは HSTS プリロードに対応しています。それでは今回は HSTS をテーマに一緒に勉強しました。ここで少しだけお知らせです。皆さんの応援のおかげで本動画シリーズが書籍になります。発売日は2023年9月26日、全国書店にて発売します。通信販売、電子書籍での発売もあります。詳しくは概要欄をご覧ください。今回は HSTS について勉強しました。実際に HSTS がどのように使われているのか、毎度おなじみの開発者ツールを使って見てみたいと思います。まず開発者ツールを立ち上げて、あえて HTTP を使って Google のウェブサイトにアクセスしました。ネットワークタブからネットワークの情報を見ると、このページが表示されるまでのやり取りが様々表示されます。最初の通信を見てみると、 HTTP によって接続が開始され、300番台のリダイレクトの応答が返ってきていることがわかります。さらにレスポンスヘッダーの情報を見ると、HSTS の情報であることがわかります。この応答を受け取った後に、クライアントは HTTPS を使った接続を試みています。しっかり HSTS が機能していますね。さらにここのストリクトトランスポートセキュリティのところで、有効期限が設定されていることもわかります。今回の例ではこちらの秒数になっています。この秒数は1年間を表しています。つまり1年間は HSTS が有効に機能するということです。こうやって実際の動きを見てみると納得感が出てきて、勉強が面白くなるので、皆さんもぜひ試してみてください。